スカイリム、前回までは我々は遺跡を確保し、今のところ我々の発見物を盗もうとする者、特にどの遺跡にも自分たちが探索すべきだと思っているウィンターホールド大学の者たちをなんとか撃退してきている。我々は避難所を作り、その地域を視察した。偵察したか。氷河の下の方の平坦なところにある小さな遺跡は、主要な建造物とは関係ないようで、ここで見つけた塔の、なんていうか、これ、氷壁。まあ、なんでもいいですけど、壁と入る道は見つかっていない。ヤグが氷河の壁に亀裂を入れれば遺跡へたどり着けるかもしれないと言い、用具を一式持ってたどり着ける道を探すところだ。アレシが近づいていい。あ、こっから行けるってことですか。アルフスタンド氷河の遺跡。はい、ってことで、スカイリムパート121。122ですね。始めていきたいと思います。なんだ？いた。非常に要望があったのでね。ドグマじゃダメだ。スカイリムがいいっていうことで。まあ、そういうことで、復活しました。別に休んでもいないんですけどね。まあ、ちょっと、休憩時間っていうかね、休憩タイムに入っていたので、まあ、皆さんは休んじゃったかと思ったんじゃないでしょうか。まあ、交互にしますんでね。クソ、見習いの分際で。おお、やばい。どうやらあいつは死んだようだな。死にましたね、完全に。よし、やっちまい。よし。さすがドレモラくん。だって何が入っているのやら。ろくなもんじゃなかった。やり方はちょっとまた忘れてきちゃいましたね。お、やばい、スパイダー。苦しみ。やり。宝箱みたいな。ああ、こういう風になってんのか。なんか細かい、なんかいっぱいありますね。レバーですか。カップ。前は私、カップとかね、皿とか持ってって、で、そして押し出される。あれ、自宅のね、自分の家あるじゃないですか。そこの食器として使ってましたね。そんなジャンプすれば何にも意味ないんじゃないですか、これ。こうやっていけば。痛い。これエクスプロージョンですね。
2学科。必要に追い回すっていうね。すごい性格は嫌われますよ。はい、わかりました。なんかこういうあれですね、窓ワーカーのなんかマークがついてますよ。なんだこれ、ファルメルの盾ですか。ファルメル、こっから先はファルメルでもいっぱいいるのかな。おいた。お前など私一人で倒してやろう。口ほどにもない。ただの機械不全に負けるわけはいかないんだよ。お、油ですね。油。油かたぶら。痛い。油かたぶら。燃えて苦しめ。我が地獄の火炎を思い知ったか。煙を上げておるわ。うわ、これはやばい。これはマスか。シャウラスじゃないでしょうね。シャウラスがいたら困りますよ。強すぎなんだ、あいつ。これは困りましたね。見てわかりますかね、このスイッチ。これ踏むと、この中央から、なんて、かまいたちみたいに出てね、切り裂かれます。そうすると一瞬で殺されますね。いるような。お、このレバーか。いた。どこ見てんの、後ろだよ、後ろ。誰も逃げられる。廃棄処分にしてやったか。よくやった。おや。究極。しかも素人まで。そう、素人ごときに。お、サファイアだって。お、無双。すごいレアじゃないですか。しかもレベル上がりまして。何あげましょう。体力あげましょう。召喚、あと98、もうちょっとですね。貯めときましょう。この下へ折っていくのか。なるほどね。何書いてる。この下に何かいるの。あれ、折っていった。何か来たの。お、なんか、すごい敵が、敵の数が。まあ、なんでもない。なんでもなくもないです。まあ、今すぐ困るってことはないですね。こんなやつなんて、やれ、一つどないで十分ですね。
熟練者。さすがだ。失敗は2回しか許されない。ああ、くそ、場所を分かっているのに。もうちょっとここら辺になるか。いや、やりすぎた。ここら辺か。もうちょっとか。ああ、もうちょっと。ここら辺ですね。来た。おお、なんかこの音楽は、素晴らしい宝がある証拠。おお、これですね。施錠された部屋。長すぎる。お、達人。すごい、こんな初めて見た、こんな宝箱。でもこれは無理ですね、開けることは。これは無理です。会場スキルがマックスじゃないって無理ですね、あれは。この下に落ちろってことなのか。お、いた。すごい自信だ。そしてあの世に行ってしまった。すごい自信とともに消失。ここ落ちろってことなんですかね。多分そうですね。落ちるしかありませんね。よし、じゃあ降りてみよう。お、死んでますね。ヤググラゴートウォグ。すごい名前だな。しかも弓で死ぬほど撃たれて死んでますね。ファルメルの部屋じゃないですか。ってことはファルメルに殺されたってことですかね。なんてかわいそうに。松明だ、もらってあげよう。さあ、君をしもべとしてあげよう。さあ、私の奴隷として存分に働きなさい。20度内にしてあげたよ。これで長く生きられるでしょう。おお。ソードを取ったか。ここもスイッチありますね。危ないなぁ。ダメだこいつ。飛んだ役立たず。ここで使えてますよ。ダメですね、こいつは。使えませんね。おお、やばい、ファルメル。お、使えてない。やれ、お前なら勝てる。男だったの、女だと思った。弱。さすがやられただけはある。あおってた、死んだかな。おっかないな、押し出しプッシュなんてあんのか。さっさと行ってくれ。やつに弓を撃たれてしまった。あ、顔がついてる。顔なしだったのに。おいしいぞ。すごい。連続技ですよ。トラップ。危ない。爪ですか。置いた。隠れよう。そんなところで止まってないで。君は戦うと止まる癖があるな。くそったれい。
トレモラロード再度召喚。なんだ、何も起こらない。どうしたんだ、なぜ何も起こらないんだ。色相バグりやがった。あれ、痛い。戦ってくれ。よしいいぞ、いけ。よし、すごいロードが止まる。よし、根津中じゃないですか。なんだこれ、ファルメル。よしいいぞ、やれ。火炎の戦いですね。よし、倒した倒した。いた、お前か、くそったれい。貴様の弓なんて避けてやる。お、あと1ですよ、1。もう少しです。回復しないと殺される。なんだあいつ、戻っていった。何をしてるんだお前は。行け。なんだこの間抜けは。おい勘弁してくれ、何もしないぞこいつ。ただ弓を受けるだけ。弱い、もうダメだ。ちゃんと戦ってくれ。すごい、何もしないで死にまして。よし、あとしたか。これはもう、ぶつけるかって、珍しいですね。さっきあんなにボコボコにされてたり、やはり。まただ、また出ましたよ。もうこの役立たず。なんで戦わないんだよ。敵いすぎじゃないですかね。
すごいですね、この数。よし、やっと戦いましてよ。よし、いいぞ、そこにもいる。やっぱりあれですね、その敵の居すぎで正常にそのドレモラが働かなかったということでね、やっと数が減ってきたらなんか普通に動くようになりましたね。さっきまでなんか膝カクンカクン言わせてなんかあれですよね、エクササイズでもあんたしてんのかって思うぐらいのあれですよね、働きでしたね。よし、いいぞ。さて、こいつはドレモラさんに任せますか。もうあいつも寿命だと思うんでね。痛い。うわぁ、すごい。もうちょっとなんじゃないんですか？すごいな、これ。焼いてんのか。あ、やつらの巣か、ここ。なるほどね。だからこんないっぱいいたんですね。バーグルぐらい。てか、処理落ちしてましてね、完全に。拷問器具。このレバーは何だ？すごい素材が。バリエ、奇妙な肉とか言って人間の肉ですからね。かわいそうに。こいつらみんな殺されたのか。ファルメルが死んでる。あ、いた。あ、もう再活動ですよ。おお、やっとつきましてよ。長かったですね。ほんとに長かった。君を生き返そう。よし。それで武器を、これですね。
こうしとかないと、その素手で戦うことになりますからね。あれ？女じゃないですか、これ。なんか男か女かわかんないってどういうことなんですかね、ほんとに。よし、来てくれたか。こっちだ。君のやるべきことはこっちだよ。うーって言って、喜んでますね。お、スパイだ。しかも弓。もうあいつじゃダメだ。なんかすごい処理落ちですね、本当に。考えられないぐらいの処理落ちです。そろそろ容量がちょっとね、大変なことになってきたんじゃないでしょうか。やられましたね。やはりここはすごいその敵の量がね半端じゃないので多分処理落ちするんだと思いますね。ここの場所はだってすごいじゃないですかね。これ5、6体同時に動いてますからね。危ない。はい、アルフスタンド大聖堂。またしてモアナが。しかもあそこにファルメルがいましたね。なんて罠のか。やられちゃいましたね。普通に罠で死にます。よし。後ろを見な。よしぞ。くそ、直前でやられたか。お、100になりましたよ、ようやく。いた。お、やべ、サウラスだ。しかも毒受けちゃった。そう、なんてことだ。はい、ここら辺で終わりたいと思います。はい、いや、まあ処理落ちの件はちょっとね、すいませんでしたね。なんかまあここの面限定だと思いますけどね。はい、ということでご視聴ありがとうございました。はい、それではさよなら。